皆様、こんにちは。阿蘇市長の佐藤義興です。いよいよ待ちに待った九州新幹線が今月に全線開業いたします。観光地阿蘇市でもこの全線開業に向けて訪れる全国の多くの皆さん方に喜んでいただこうと、さまざまな取り組みをしておりますし、歓迎ムードが一日一日と高まってきています。この全線開通に向けて、この機会を九州全県が一緒になって活性化に向けてつなげていこうと、数年前からそれぞれの県で見どころの整備やアクセス網の整備、特産品の開発、そしておもてなしの工夫に取り組み、今や九州全体が魅力であふれていると言っても過言ではありません。その九州観光の目玉の一つに挙げられるのが阿蘇地域で、九州の真ん中という立地にも恵まれています。阿蘇地域ではたくさんのお客様を迎えるにあたり、阿蘇ゆるっと博を開催し、見どころが多い阿蘇をテーマごとに結び、楽しい企画と合わせたプランを用意したほか、阿蘇山への玄関口、阿蘇駅前の整備を行い、2次3次アクセスがスムースに行くよう努力してまいりました。鉄道を利用しお越しになる方は、ちょうど鉄道がカルデラのど真ん中を走っていますので、その雄大な景観に驚かれるかと思います。360度の世界に類のないカルデラ、阿蘇山へ登れば中岳火口、草千里、何万年前も前からの度重なる噴火による地形とはいえ、奇跡を思わせる素晴らしい景観は見る方々の期待を裏切らないと思います。その山々で2月末から恒例の野焼きが行われています。原野を焼き放つ野焼きには千年の歴史があると言われ、この野焼きにより日本一の草原が生まれています。この草原が美しいだけでなく、性質的にも環境保全に大いに役立っていることが分かり、水源涵養や二酸化炭素を吸収するとして、今新たな注目を浴びています。こうした阿蘇の環境や暮らし、そして歴史にも触れながら、ゆっくりと長期に滞在するのも楽しみの一つかもしれません。この九州新幹線開業を記念して、阿蘇の絶景火祭りを3月12日、花遊びをメイン会場に行います。ステージイベントや食と特産市が盛大に行われるほか、夕方6時半からは阿蘇五岳の一つ王将岳に日本一の大ひもんじ焼きが浮かび上がります。7時半には花火も上がります。神秘に満ちた炎の祭典をぜひご堪能ください。また、3月27日、阿蘇高菜祭りが阿蘇の高菜畑で行われます。阿蘇高菜は阿蘇市の特産で、3月の下旬は阿蘇の至る所で高菜織りをする風景が見られます。畑に座って一つ一つ折り、その風景を見ると、私も懐かしい気持ちになります。味も非常においしく、どの家の食卓にも必ず出てくる阿蘇市民も大好きな漬物です。特に新漬けは人気がありますので、ぜひご賞味ください。それでは皆様のお越しを心からお待ちを申し上げています。